君の視線を探せ夏の水しぶき、この I'm not afraid to die.
で寝袋指定でございます。お宅の文化に有効グルメ、すべてを満たしたこの街で物欲食欲シングルマン。袋ありない、うまく入れない。
ララポートとよそよさんでのリリースイベントをお越しいただきありがとうございます。ありがとうございます。はい、もう撮ってくれてると思うんですけど、くまいデパートのリリースイベントは全編静止画も動画も撮影 OK となっているので、ぜひ可愛く撮ってハッシュタグスタジオくまりなどで載せてもらえたらメンバーを見に行けるので、ぜひ可愛く撮ってってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは早速自己紹介したいと思います。はい、水色担当リーダーのさおちゃんことさおにこです。豊洲のみんな、さおちゃんだよー、さおちゃんだよー、さおちゃんだよー、みんなさおちゃんで覚えて帰ってください。さおちゃんだよー、よろしくお願いします。さおちゃん、ホワイト担当楓風花です。栃木県出身、栃木未来大使、チャンポイントは3ミリの刈り上げヘアです。ホワイトの刈り上げ頑張っててください。よろしくお願いします。はい、赤色担当おだよねです。1部と2部の間にあのね、あそこのフードコートで買いましたフレッシュネスバーガーを食べたので元気いっぱいです。最後までよろしくお願いします。おめでとう。はーい、黄色担当の野山のめいです。好きな食べ物はラーメンです。もう一度言います、好きな食べ物はラーメンです。黄色の山のめいをどうぞよろしくお願いします。あ、お仕事お疲れ様です。優しいよろしくお願いします。今日もみんなを元気に盛り上げていきます。ちゅよろしくお願いします。めいちゃん。はい、ミントグリーン担当の七瀬まなです。最後までモンスターパワー全開でみんなに覚えて帰ってもらえるように頑張ります。ガオよろしくお願いします。まなちゃん。はい、ピンク色担当あなたのお花になりたいゆうなこです。あの一部の時に前髪が長すぎて目が開かないと思って、さっき前髪切ったらちょっと切りすぎちゃいました。可愛い。眉毛見えてる。ちょっと見えてるよね。見えてる。可愛い。可愛い。さ、切りすぎちゃうよって言ったけど。そう。可愛い。まあちょっと逆にね、今日はレアということでたくさん写真撮っていってください。今日もよろしくお願いします。ゆうちゃん。なんかわたわたちびっこもたくさん見てくれてるね。嬉しい。なんかさ、今日来た時からさ、もうラーメンのさ、匂いがすごいしててさ、しかもね、あの SE ってさ、こうやってね、後ろ向きで出てくるんだけど、めちゃくちゃラーメンの匂いがして、いい匂い。わかる。え、ラーメン食べたよって人いる？あっちで。あ、いいなぁ。そうなんだ。いいなぁ。食べたのいいね。行けるかね、めいちゃん。行きたいなぁ。ね、今日が最終日らしいですね。ね、あとで伺いますので。お仕事頑張ってる。お仕事頑張り中でした。楽しみも増えたということで。はい、今日はミニデパ1位の、どうしたどうしました言えたよ。言えてた1位の、ミニデパ1位の、ミニアルバムのリリースイベントということで、1曲目に披露した永遠様、そして2人ずつ披露したユニット曲、そして新曲を含む他3曲などを含んだ盛りだくさんのミニアルバムとなっております。ということで、次に披露しますのは、そちらの中から新曲1曲披露したいと思います。はい、それでは聴いてください。夢見た未来のネットワーク。クラウドクラウド食わない
クリック一つでワープしてディープなウェブ。
1部2部とねララポート豊洲さんでリリースイベントできて本当に嬉しいです。今日初めてくまいりパートを見てくれた方もたくさんいると思います。またねもっともっと大きいグループになってまた遊びに行きたいなと思っています。今回のこのミニレパ11月21日発売なんですけど、11月もたくさんリリースイベントあります。ぜひまた会いに来てください。それでは以上、せーの、くまいりパートでした。ありがとうございました。